小田新及び小田新及び、天保14年明治22年8月2日は、日本の家族、大和柳本藩の第13代の藩主、なお長流おだけ13代、第11代藩主、小田信用の十男。性質は、片桐貞信のやめけんし。子は、長男親愛、次男、小田秀美など三男二女。通称は、元丸、修理。署名は長尉、長位。 官位は、十五位下、山と守る。天保十四年生まれとも、天保十五年十月八日生まれとも言われている。慶応四年四月十二日、新政府側の優位な情勢を見極めたところで、兄の十二代藩主、信成の名代として上落する。うる四月十九日、信成の養子となる。五月六日、信成の隠居により、家督を相続した。五月十四日、 十五位した、山と守るに助任する。六月二十五日、新政府から規範を許可される。十月十二日、主人天皇陵慶光天皇陵の修復許可を願う。明治二年六月二十四日、藩籍法官により、柳本藩知事となり、明治四年七月十四日、廃藩知県で面官された。明治二年十二月二日、 片桐貞信の娘剣士と結婚する。明治9年、宮中侍校となる。明治17年7月8日、死者区となる。明治22年8月2日、47歳で死去した。法号は大林院伝大同修弁大古事。墓所は東京都渋谷区広野の昭雲寺。デジタル版日本人、明大辞典プラス。ありがとうございます。